未来への手紙、木村隆三、江藤新一。少し未来の話をしよう。私がこの星を去った海の青さや木々の緑が、そして何よりも君たちがなるべく余計に悲しまずなるべく笑顔でいられるように決して努力を忘れの前でも誠実に前進することをやめさ、それが私に